ベスパキングスレイドご担当者様、背景。昨年3月の日本サーバーオープンより日々進化し続けるキングスレイドを大変楽しくプレイさせていただいております。これも運営の皆様方の多大なる努力の賜物によるものと存じます。さて、次回のアップデートでは4時宝物が実装されるということもあり、大変お忙しくされていらっしゃるかとは存じますが、本日はキングスレイドのゲームバランスについて誠に勝手ながら要望を挙げさせていただきたくご連絡申し上げました。要望内容は次の通りです。1つ、ゲーム内におけるウィザードのダメージ量について。2つ、スキル情報確認、カカシとの戦闘について。要望を挙げる理由やその経緯を下記にまとめております。長文となるため大変お手数をおかけいたしますが、ご一読の上熟考くださいますよう切に願っております。敬具。あのね、やっぱりね、ウィザードの火力についてはね、もう正直ね、擁護しようがないところまで私は来ているんじゃないかなと、まあ、常々思ってるんですけど、もうそれはね、私がね、金スレの動画上げる以前から、自分でね、テミヤさんなんかをこうずっと育てて、レビシアとかね育てて見ても、やっぱりね、他の英雄出してる方のを見ると、あれ、なんか強くないっていう印象をずっと受けていた。で、それでもまあウィザードもうメインディーラー職の一つだしという思いから、まあ、ずっと育てては見たものの、やっぱりね、育てることをね、やや後悔してる。正直な話、やや後悔してる。で、意地になってね、少し前もベロニカごとつしてみたんですけど、あのね、ごとつになったこと自体は嬉しかった。でも、じゃいざ使ってみるとなると、もう全然火力出なくて、で、ベロニカの場合特にね、スキル回しが悪い上に、攻撃力のその最大の上昇に関してのそのスタックがね、3スキルに1個付与されるんですけど、ベロニカ25秒のスキルクールタイムの、スキルがね、2個あるんですよね。どうやってそれ45個分かな、最大スタックが15なので、全部で45回スキル使って最大火力になるんですけど、実際ね、時間計測してみたらね、ベロニカ、五超越の闇特性でスキルクールタイムの減少一応ついてるんで、まあ、それつけてみてやってみたら、4分かかるんですよね。4分。最大火力発動するまでに4分かかる。ね、今のワールドボスって5分30秒で固定になってるので、殴りきれない。十分な火力で殴りきれるとは言い難い時間、だったりとか。なんか調整の具合がね、おかしい。どう考えても。アサシンなんか、クリティカルヒット3発5発出たらもう最大火力になったりするのに、一体これどういうことなのって、いうふうに思う場面とか、もう本当にたくさんある。レビシアに関してもね、カラと似たような感じのスタック上昇ついてんのに、全然最終火力さ違うじゃんって。倍ぐらい違うんだよ。どうやって勝つのって。ね、勝負にすらならない。同じ土俵にいない。でこの現状がね、私は本当に悲しいので、もうね、ベスパに要望を出そうと思います。で、今回皆さんにね、お集まりいただいたのには理由があって、私一人が要望を挙げたところで、現状絶対変わらないのを私自身が理解している。でも、多くの方が、いや、全くその通りだと、賛同していただける方がね、ベスパに自分がね、使ってて、こういうところが本当に悲しいんだよと、ね、やってて虚しくなっちゃうよという、その思いをきちっと、ベスパにね、届けていけば、私ね、ベスパなら変えてくれる可能性が大いにあるんじゃないかなというふうに期待しています。なかなかね、運営サイド、非常に、良心的な運営の方が多い、チームなんじゃないかなというふうに思っていて、やっぱりね、ファンの声、ね、ユーザーの声、しっかりとね、反映させてくれるゲーム会社だと、個人的には思っています。ただね、要望を上げるときに、これ別にゲームだけじゃなくて、いろんなところでのお話になるんですけど、要望っていうのは、非難、クレームの類とは別なので、
ただ単にね、相手を攻撃するだけの言葉遣いだったりだとか、こんな調整おかしいよ、何考えてんだっていう意見は、それは、要望にはならないので、もしね、要望を上げてもいいよと思ってる方はね、まず最初に丁寧な文面で必ずお話をするっていうことを、まず一つ徹底していただきたいなと思います。そして二つ目に、極端な調整を求めないでください。極端な調整。これはゲーム全体の、例えばウィザードを使っていない他の種族を使っている人も、おそらくね、使ってる人の中にはね、そっちはそっちでおそらく言いたいことがあるよという意見絶対に出ると思うんですけど、ゲームバランスが崩壊してしまったら、基本的にゲームっていうのは廃れます。なので極端な調整は求めない。これが2つ目です。でもうね、基本的に、まあ、文面に関して丁寧に書けって言いましたけど、言葉遣いが正しいかどうかっていうことよりも、丁寧に書こうとしている姿勢が見える文章かどうかっていうのが非常に重要なんですね。で、もう一つは、具体的な内容、あるいは提案を載せる。例えば、私、今回ね、挙げた内容をざっくり説明していこうかなと思うんですけど、まあ、ウィザードに対してね、私が使ってて思っているところのお話なんですが、まあ、単純にアサシン勢と火力比べた場合に、まあ、1.5倍、2倍ぐらい、場合によってはダメージの差が出るんだけれども、それに関してはね、おそらく、ウィザードの当初設定っていうのが関わってきてるんじゃないかなと思ったので、その点を踏まえた上で、じゃあどうやったらウィザードが強くなるのかっていうのを、私なりにね、こういうふうにしたらどうだろうっていう内容のものをちょっと考えてます。で、具体的な話に戻ると、このね、例えば、ウィザードって範囲火力が得意だっていう話なんですけど、この範囲火力の概念ですね。例えば3体以上の敵が群がっていたらウィザードの方が火力が出るのか、5体以上いればウィザードの方が火力が出るのかはちょっとわからないんですが、おそらくそういった設定が内部にあるはずで、で、その設定を考えれば確かに、ウィザードの火力をね、ある程度抑えておかないと、逆に対複数の時にウィザードの火力が出過ぎてしまうっていうことが起こりうる。なので、まず、ウィザードイコール範囲火力っていうその設定を私は調整してもらいたいんだと。で、その上で、例えば、PVP への懸念とかも出てくると思うので、対英雄ではない敵に対してのダメージ、追加ダメージなんかを載せること。もう一つは、範囲火力が売りのウィザード以外、レビシアだったり、アイシャだったり、ベロニカに関しては、超越オプションで範囲攻撃の、内容をつふ、付与するみたいなことをして、基本的には単体火力に特化させる。で、場合によっては超越オプションで範囲火力をつける。そういった調整をすれば、ウィザードのその基本的な考え方から大きく外れなく、うまいことバランス調整ができるんじゃないかっていう内容をね、お伝えしています。あと、まあ、個人的にね、もう一つ、かかし、スキル情報で殴ってね、一瞬で溶けちゃう、かかし。かかしに関してね、HP の無限化と、まあ、MP 満タン状態の解除をね、ちょっと希望を挙げています。例えば、おそらくね、これね、これ邪推かな？いや、そんなことないと思う。おそらくね、これね、HP 無限化にしてない理由は、最大火力が、どの英雄が出やすいかを、パッと判断されてしまうとね、例えば新規英雄が追加された時に、誰かが検証して、いや、こいつダメージの伸び多分悪いよ、って言った内容のものがね、情報が出回ってしまうと、新しく英雄取ってもらえなくなるから、じゃないかなと。個人的には思っていて。で、まあ、そういうのもね、あって、あと、単純にね、MP 回復速度とかの確認をしたかったりとかっていう話もあったり、あと、カオスビーストの装備がね、うまいこと運用できてるのかどうかを確認するために、まあ、ボスとしての扱い、かつ HP 無限化、MP 満タンの解除、まあ、この3つをね、合わせた内容のものを、修正してほしいんだという内容を送ってます。まあ、あるいは8人編成が組める練習場なんかあると大助かりだなっ
って言ったような意見とかね、送っています。でこのね、要望を上げる側っていうのはやっぱりある程度ね、ゲームのことを考えて要望を上げるっていうのが非常に大事だと思うので、極端な修正ね、あるいは攻撃的な発言、そういったもので要望を上げるのではなくて、きちっと考えて、いや私だったらこういうふうに調整してもらえたら全体の人も使いやすいと思うんだよという、あくまで提案、要望っていうのはイコール提案ですね、非難ではないので、なのでそのあたりしっかりね、十分注意をしていただいて、要望をね上げていただけたら、非常にありがたいなというふうに思います。まあね、その反応がまあ1ヶ月先になるのか、3ヶ月半年先になるのか、あるいはもう要望としてね却下されてしまうのか、もうこれはねわからないんですけれども、まあやっぱりね、アクションを起こさないことには絶対現状は変えられない。これはもうゲームだけの話じゃなくて、アクションを起こそうと思えばね、そう思っている人たちが一緒に集まって、じゃあどうやって変えていかないといけないのかっていうことをしっかりね話し合って、あるいは自分自身はこう思うんだっていう意見しっかり持って考えていかないと、現状っていうのは絶対変わらないです。会社でもそう、何でもそうです。なので少しでもね、まずは多くの声を届けるということが一つ、もう一つはしっかり考えて、私なりにこういうふうな調整をしてほしいんだということをね、きちっと相手に伝える。でその上で、ベスパさんどう考えてますかというような形で、我々はあくまでベスパがどういう判断を下すのかっていう、それをねもう待つしかない。あとは待つしかないんだけれども、行動をねみんなで起こしましょう。そしてウィザードがね、今よりほんの少しでもいいんです、ほんの少しでもいい、あの使えるね英雄になって、例えばマルチプレイの時にウィザード出してもみんなが納得できるようなぐらいに調整ができたら、非常にね嬉しいなというふうに思います。おそらくね、最後まで見て拍子抜けされてる方も中にはいるんじゃないかなと思うんですけれども、まあね、これが私がね、皆さんにお集まりいただきたいんだと思っていた、まあ、理由、まあ、そしてその動画になります。やっぱりね、愛で育てるキングスレイド、いいタイトルだと思うんですよ。でもね、みんなで育てるキングスレイドでもやっぱりあるべきだと私は思うので、愛だけではねなかなか動かせない部分っていうものが事実ありますので、やっぱりねみんなで良いキングスレイドを作っていく、そんな考えでね、私の意見に賛同していただける方のご協力をお願いできればなというふうに思っております。今回は以上となります。ではでは。